プロジェクトプロパティをクリックします。ビューレットスキンをクリックします。30種類以上のスキンからお好みのスキンを選択してください。スキンの設定を行います。サイドバーを表示のチェックを外します。プレイヤーバーの表示にチェックを入れます。スキンはそれぞれ選択項目が変わります。なお、SWF 出力以外ではスキンは適用されません。